新型コロナウイルスの感染拡大防止のため2年連続の中止が決まっているよさこい祭り。今年は代替イベントとして2021よさこい鳴子踊り特別演舞が8月19日と20日の2日間高知市の陸上競技場龍馬スタジアムで開催されます。イベント3ヶ月前の今日、参加チームに送付する申し込み書の発送作業が行われています。今日申し込み書が発送されたのは2年前の第66回大会に参加したチームや新たに問い合わせがあったチーム合わせて206団体です。封筒には申し込み書のほか感染症対策に関する注意事項が記載された参加案内などが入っています。募集は県の内外合わせて70チームですが応募数が上回った場合には抽選を行う予定です。また過去によさこい祭りに参加したことがないチームでも振興会に問い合わせをすれば申し込み書を取り寄せることができます。参加の申し込みは郵送で明日から今月末まで受け付けています。